不平等な性を痛み合う密かに連れてたフリーラブ狂乱の正義のヒーローは独占を犯している腰入れた未来のあり方名誉と生分の愛情こぼれた命に意味を探してた理由に全部が楽だれ注目であれば神様一人理想感想イメージは背中砕けて腐り果てたハフォニズム純粋観念の思想気がつくのも何もかも逆さまの世界だったんだ息を止めて今ずっと冷たいくらい海漂う殺し殺された僕愛したい人で疲れ操られたそんなもの泣いたら綺麗にお化粧できませんよ。その方がいい。綺麗になんかしないで。さあ次は商品番号6番スオイゲル出身13歳、身長155センチ、体重41キロ、髪はブロンド、目はグレー、健康状態優良、外傷なし。300万より開始します。400万、500万、600万が出ました。650、700万ありませんか。750万出ました。ったくケチくさいわね。景気よく張りなさいよ。仕入れの経費は等に超えております。利益は十分に出ておりますよ、コライト様。経費も何も村を焼くだけでしょ。あの子上玉よ。私が買っときたいぐらいなんだから、安値で落としたら承知しないわよ。それならやっぱり綺麗にしておかないとね。だって女の子だもの。さてそろそろ出番かな。7番来い。次は本日の目玉商品、商品番号7番、アルバン王国出身14歳、身長145センチ、体重38キロ、髪は銀、目は青、健康状態優良、外傷はなく虫歯なし。1000万より開始します。こいつらが今回のターゲットってわけ。見るからに悪人って感じ。今まで何人の女の子を泣かせたのかな。エセスコに一切容赦しないから覚悟して。
の命令に仕方なくいやいや従っていた人はいますか？え？よかった。それじゃ心置きなくやっちゃいますね。このガキ！くっ！コライド公爵は黒よ。ありがとう。マーハの情報通りだったな。お金の流れを追ったら出所不明の莫大な利益が生まれていたの。山賊を装って村を襲い、少女を誘拐して他の貴族に売る。許せないわ。ディアとタルトの潜入捜査は正解だったな。会員限定のオークションは尻尾をつかむのに時間がかかる。その間に犠牲者が増えるのは望ましくない。隣国の村まで襲ったのはやりすぎたな。山賊行為および人身売買は重罪。それを国境を越えて行い、国際情勢を危険にさらした。ターゲット確認。コライド公爵および売買に関与した者は王家の命と暗殺貴族トゥアハーデの信念に基づき排除する。命中。次に排除するのは左20フィートのセダンの前にマクドネル。命中。左30フィートにトミーとジェフリー。命中。右70フィートにユーチェ。いけない、バンの後ろに隠れたわ。そっちを先に教えろ。任務完了。撤収する。まだマフィアが残ってます。今なら殲滅できます。組織からの指令は指定された6人の暗殺だ。それ以上余計なことはしない。まだ重要人物が残ってますよ。逃したらマフィアは活動を再開して。勘違いするな。我々は正義の味方ではない。我々は組織の道具だ。命令以外のことはしない。でもマフィアの殲滅が目的なら組織は殲滅を命令している。おそらく今回はマフィアの構成を残したまま上層部を入れ替えるのが目的だ。あの中に組織の人間が潜入している可能性がある。それを勝手に殺すわけにはいかない。プラン通りだ。撤収する。はい。どけ。運転を変われ。一体何が。逃げるぞ。無人偵察機ドローンだ。気づかれた。ライトを消さないと見つかります。カモアン、銃を用意しろ。どうするんですか。私の言う通りにしろ。国境警備隊が来る。攻撃を始めました。光線を許可する。
が赤外線カメラで見えている。ならばあえて目立つようにヘッドライトをつけたまま走る。銃を天井から吊るし、引き金にワイヤーを通す。悪路で銃が揺れれば自動的に発射する。ドローンのカメラは優秀だ。だがカメラは一つ、目立つ目標を優先して追い続けるはずだ。車を追っている隙に私たちは飛び降りる。奴らは攻撃すれば必ず反撃する。見逃したりはしない。あとは遠くに引き離してくれればいい。もし被弾して予備のガソリンが運よく引火してくれれば儲けものだ。爆発しました。ああ、プラン通りだ。どうした？飛び降りた時に。見せろ、止血する。すみません。ドローンに見つかるとは、マフィアがミスしたのか、それとも。国境警備隊はもう遠くに離れたみたいです。そうか、夜が明けるまでここで待つ。暗いうちに逃げないんですか？地面との温度差でドローンの赤外線カメラに見つかりやすい。夜が明けて地面の温度が人間の体温を超えてから移動する。それまで休め。はい。なんだ？どうして暗殺者になったのですか？私は組織で生まれて組織で育った。子供の頃から組織に暗殺の技術を教え込まれ、暗殺するためだけに育った。だから暗殺だけが私の生き方だ。他に選択肢はない。それで満足だったんですか？満足？そんな組織に束縛された生き方で。ああ、満足だと思う。組織の中で生きてきた私にとっては組織が私の全てだ。組織にとって最高の道具となることが私の誇りだ。そこに何も迷いはない。あなたには人間の感情はないんですか？暗殺者に感情など必要ない。感情は判断を鈍らせる邪魔なだけだ。だがそれもこの仕事で終わりだ。人間年には勝てない。引退するんですか？ああ、引退して日本にある組織の機関で新しい仕事に就く。日本の暗殺機関って忍者ですか？教育機関だ。そこで新しい暗殺者を育てる。今回の任務は新人教育の予行演習を兼ねていた。そうでなければ私は素人を助手に使ったりしない。そんな素人だなんて。私も組織で教育を受けてます。だが素人同然だ。これでも主席ですよ。なら同期はクズ揃いだな。童貞の頃の私の方がまだ使える。そんな、これでも私は一生懸命やって。これは何だ？これは何だと聞いている。私の銃です。なぜそれがお前を狙っている？わかりません。お前が私を信用しているからだ。なぜ私がお前を殺さないと思っていた？私は証拠を残さないために用が済んだらお前を殺す予定だった。そう考えなかったのか？はい。新人教育は嘘だ。逃げ切るまでは利用するつもりだったが、かえって足でまといだ。予定より早いがここで殺す。こういう時どう習った？どう習った？銃を相手のホットサイドにかわしながら、体をコールドサイドにひねって避けて。なぜそうしない？あなたに通用するとは思いません。私の腕を信用するな。だから素人だと言うんだ。でもプロなら他人を信用するな。全てにおいてだ。わかったな？殺すと信じたのか？信用するなと言ったばかりだろ。分かったら寝ろ。
寝ろ。撃ちます。寝ろ。撃ちますよ。寝ろ。私が撃たないと思ってるんですか。いいから寝ろ。撃たないって信用してるんですか。プロは信用しないんじゃないんですか。撃たないんじゃなくて撃てないんだ。銃の重さで気づくべきだ。あ、いつの間に。銃で脅した相手に弾の入った銃を返すと思うか。信用しすぎにも程がある。素人め。私です。おめでとう。任務に成功したようだね。ありがとうございます。これで君もめでたく引退だな。今までありがとう。いいえ、私には新しい任務があります。新人を育てるという。そうだったね。君にしごかれる生徒に同情するよ。必要なものはそこにある。それに従って行動してくれたまえ。パートナーは生きているかね。はい。よろしい。彼女も必ず連れ帰ってくれ。無事な帰還を期待する。了解。偽造パスポートだ。今から君はミラ・マルティネスだそうだ。どこにでもいる名前ですね。目立たない名前がいいんだ。今度の私はアラン・スミスか。つまらない映画を撮りそうな名前だ。日本行きの航空券が2枚。忍者に会いに行くぞ。これでもう到着まで何もすることはない。これで全て終わった。今回の任務も暗殺者としての人生も。速報です。 AMA125 便がハイジャックされたとの連絡を最後に通信を断ちました。ハイジャック。何があったんですか。報道が早すぎる。さすがは組織だ。手回しがいいな。どういうことですか。ハイジャックは嘘だ。あいつらはそれぐらいする。続報が入りました。 AMA125 便をハイジャックしたテロリストから重要施設に体当たりするという犯行予告がありました。用済みの道具を口封じのために処分するのは理解できるが、しかしたった一人を殺すためにここまでするかね。それって組織は私を暗殺するつもりだ。そして君はそのための道具だ。そんな。私がこの木に確実に乗るように足手まといをつけて逃亡に集中させたわけか。国境警備隊に密告し、ドローンが現れたのも私を追い込むため。お客様、そこは立ち入り禁止です。基盤の裏に対人地雷。この木に乗せたかったのはこれが理由か。操縦桿は生きているか。今まで散々誰かの命を終わらせてきた。いつかは私の番が来るとは思っていたが、ここまで豪華な棺桶を用意されるとはな。しまうよ。なぜだ。私は組織を信頼し、命令に従ってきた。死ねと命令されればそれにすら従う忠誠心があるというのに、私は裏切られた。なぜだ、なぜだ、なぜだ。悔しい、悔しい。殺していた感情がよみがえる。そう、悔しい。
ここは夢か？いいえ、違います。あなたは世界最高の暗殺者でありながら、間抜けにも自分が暗殺されたのです。いろいろと説明してもらっていいかね。死んだあなたの魂を招きました。ちなみに私は女神です。えっへん。私を呼んだ理由を聞かせてもらえるかな。あなたには選択肢があります。一つ、魂を漂白されて見知らぬ誰かに生まれ変わること。おにゃー。記憶も全て消えて別人になる。つまり今の私は死ぬということだな。もう死んでますけどね。そしてもう一つ、私の依頼を受けて別世界に転生すること。その代わり今の記憶はキープ。知識と経験を残して新たな人生をレッツエンジョイ。それはある意味この人生が続くということと同義だな。魅力的な提案だと思わない？それで依頼の件だが、誰を殺してほしいのかね。おや、どうしてわかったのですか？私を選んだのなら依頼はそれしか考えられない。話が早くて助かります。さすがはこの私が見込んだ魂、世界最高の暗殺者ですね。あなたには剣と魔法のファンタジー世界に転生していただきます。剣と魔法の世界？はい、そこであなたは勇者を暗殺してください。次回、転生の取引。